はい、皆さんこんにちは、ミカミックスです。バイオハザードビレッジ第20回ですね。ハイゼンベルク工場続きをやっていきます。で、鍵手に入れたんで、ここの鍵が開けられるはずなんで、こちらへ行きましょう。という前にちょっと体力がやばくてですね、回復薬を2つ作っちゃうか。で、ハーブが残り1個で、1個は今使う。よし、完璧で、アタッシュケースはもうだいぶでも余裕はあるからな。銃2つ持っててもいいのかな。いや、でも弾が共通だからね。ハイゼンベルグの回で、マグナムがどんだけあんだ今。マグナムの弾、ウルフズベイン5発か。これ1回5発使い切っちゃおうかな、少し強そうな敵が出てきたら。で、5発使って予備弾は使わない癖で、なんか装填しちゃいそうだけど。鍵外して。まったくしぶといやつだな。いや、それはだってそう認めてくれたじゃん。そろそろ終わりだ。聞こえるだろうな、あいつがお待ちかねだとよ。扇風機マンが、そう、弾がね全然ないんですよね今。試作機、シツルム。払い下げのターボプロップエンジンを使用。リアクター出力を強くしすぎたためか、突進ばかりでほぼ制御不能。正面には無敵な性能を誇るものの、自身の腕をプロペラで切断する長時間の稼働熱で熱暴走するなど問題が多い。完全な失敗作。シツルムって言うんだ。これ扇風機マンだよね。あ、ここに扇風機の、これ。絵がある。ちょっと待って。ちょ、芸が細かいな。あれ、まだある。スクラップか、そうすると。ん？どっちだ？この中か。地雷。最近地雷、まだあるのか。ここか。ハンドが。よし、OK。では、行きますか。扇風機やろう。こっち。てか扇風機野郎、どこでどう戦うんだ。すーげー広いな。ここで戦うのか、逃げながら。最悪マグナム投入する必要があるからな。正面どうすればいいの。邪魔するな。まずマジでどうすればいいの。あ、いや、こいつ頭悪いのか。ちょっと様子を見よう、まずは。いや、来ちゃったな、来ちゃったな。下から行ける。ただし、どうすればいい。後ろからなんとかするか。突進、どこにいる。いた。ああ、いた。ってことはだよ、このショットガンをちょっと投入するか。で、なんかうまくいったら、露出してる。これは限界か。3発。これ外したらさ、速くなってない。うわ、ちょ、待って、火炎放射とか、マジかよ。え、どこ行った。熱暴走してるよ、こいつ。おー、待って。おー、火炎放射撃ってるか今。ちょっとこれは危険だ。これ来るんじゃね、こっち。ほら、待って、どこ行った。ちょっと待って、見失った。あっちか。
熱、この熱暴走でさ、なんか早いな。あ、熱暴走がなくなった。あ、熱暴走ある。解放者撃ってるとき意外にチャンスか。ちょっと回ろう。でもちょっとなくなっちゃったよ。マグナム投入しよう。これは熱っ。痛い。死ぬ。死んだ。ちょっと回復が遅かったな。ズタズタに引き裂かれた。どっから、ちょっと待って、どっから本当に。え、ここから取らなきゃいけない全部。さて、扇風機マン、俺には時間がないんだ、邪魔するな。こいつまずここに突進してくるから、横を抜けて広いところに出る。で、そしたらもうマグナもぶっ放すことにした。2発マグナムはなるべくで、どっち行った、ちょっと見えねえ。あ、いた。回るように、行こう。待って、あー、やばい、来た。あの壁が壊れた時がよく見えねえんだよ正直。あ、これやべ、解放者来んな。で、何回かすれば多分壁にメリコンするんで、違うか、3回かで。火炎放射器は正面にいるとまずいのか。できます。もう一回来ます。で、火炎放射じゃねえかよ。ちゃんとチャンスを狙っていこう。もう一回来ます。で、ここを使っちゃう。何の進歩もねえな。これとりあえず横移動しよう。解放者が来るから。で、あの炎ちょっと食らっちゃうんだよね多分。しょうがない、あと正面にもう一回か。どこ行った、しまった、外したか。もうこれはちょっとスナイパーライフにしよう。横、で、行って、やばい、むちゃくちゃ食らった。あんまりギリギリすぎてもダメか。これさ、普通に正面じゃない、あれ倒した。うお、複合機械心臓。いや、マグナム強えな、やっぱり。全弾投入した甲斐はある。呼び玉は使ってないから、次装填数アップさせれば復活すると思うんだよね、弾の数が。てかアイテムさ、これ取れてないんだけどさ、破壊してないから。あ、置いてある。地雷効くのかな。あ、ここにもある。基本置いてあんな。
このプシューってなってるところに。もうわかんねえからいいや、先へ進もう。で先へ行く前に葉巻、あ、多分宝か。ミランダが憎い、欺瞞が憎い、あの女にとって俺はただのカドゥの実験台。貴族なんて身分もたまたま他の住人より適合率が高かったから。そんな俺をあの女は息子と呼ぶ。それが許せない。あの女はとくに壊れている。あの狂った女には優れた実験台も家族も同じ。俺の体を変えやがった変えやがっただけでなく尊厳までうがいやがったミランダ。あいつを殺さないと俺の人生は永遠に俺のものにならない。だがミランダは恐ろしい女。あいつは膨大な金を操り、どんな姿にも自身を変えられる。鍵はあのローズとかいうガキ、あいつの力とやらを利用すれば。そういえば父親のイーサンって男もなかなか面白い体らしい。うまく仲間に引き込めばっていうのをね、書くからね。書き書き書きって。いや、まだまだあんな。どこだアイテム、どこかにアイテムよ。引き出しとかではない。いや、カーゴベイ。ん？これどっち？こっち降りちゃうのか。スクラップ。マグナムの弾って作れないのかな？そりゃさすがに作れないかっていうか、なんか怪しくね？これ。なんか落ちてきそうなんだけど、大丈夫か？先っちょもあるけどさ。あ、登って先へ行けってことか。スクラップ B。 上行こう。ん？服としてさ、先に行ってどうすんの？慎重に渡って、でこれ押して、あ、で登って、こっち側とかにはないから進んで、ハイゼンベルク工場、え、なんだこれ、行けんのこっち。あ、ここ最初のとこ。待って、やつがいるか。ハイゼンベルク痛い、倒したの。いや、これはさ、無理でしょう。勝てないよ、どう考えても。能力がすごすぎるもん。悪くねえ、大したもんだ。ウィンターズ、なかなかしぶといが、俺にも予定があるんだ。てめえには消えてもらう。いやいや、無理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 。え？いやいやいや、やばいだろ。これで終わりだ。死ね。機械との融合。どこへ落ちた？あのクソ野郎。イーサン、たくましくなりすぎだろ。畜生、またか。もうこいつすげえな。あれ、いけねえんだけど。下水溝、下水に降りらんねえ。あ、こっから行けってことね。さて、で、どかす。おおお、痛い、ひどい。関わるなと言ったはずだぞ。邪魔をするな。
なんだ偉そうに。ミヤを殺したクソ野郎めが。俺がミヤを殺す？あれはミヤじゃない。ミランダだ。何？奴は生体兵器だ。擬態能力でミヤに化けていた。あの銃撃でも殺せず、とどめを刺しに来たんだ。ふざけるな。ならなぜすぐに言わなかった。もし知れば介入すると思ったからだ。民間人を巻き込めばややこしくなる。なぜ俺たちなんだ。どうしてこんな目に。そうだな、わかった。お前には説明しておこう。レンチを貸せ。手短に言うと、ミランダは正気じゃない。この村の化け物たちは全て奴が生み出した。イカれた特異菌の実験場だ。特異菌？ルイジアナと同じ。なんてこった。家族を救えると思ってたのに俺は無力だ。ここからも出られない。いや、そうでもない。これを見ろ。数分前に部下から届いた。ミランダ。その先を。ローズ、まずい、行かないと。落ち着け、今は部下が監視してる。だが、奴は娘を。分かってないな。お前一人ではミランダには勝てない。俺は戻って爆弾を仕掛けてくる。エレベーターを使え、地上で会おう。俺たちで必ずローズを救い出すんだ。共にな。ああ、蹴りをつけよう。ミランダを見つけて奴を終わらせてやる。よし、それじゃこれを使え。忘れるなよ、一人で突っ走るな。もう引き返せない。何この戦車みてえなの。あ、セーブポイントがある。これはハンドルフ確認。工場内の探索を完了した。組織とのつながりを示す証拠を見つけたかったが空振りに終わった。だが一方、ミランダの研究に関する資料をいくつか押収した。どれも俺たちの推論を裏付けるもの。ミランダは自身の体に特異菌を感染させ、いくつもの能力を手に入れたらしい。その一つが擬態。やつは細胞分裂をコントロールすることで他人に化けることができる。ミランダはミアに擬態し、ウィンター付けに侵入した。目的は言うまでもなくローズの誘拐。母親であるミアの姿の方がローズを制御しやすいと考えた。だが俺たちに攻撃されたやつは死体に擬態し、木を伺うことにした。やつは輸送車の中で蘇生すると乗員を殺害し、ローズを連れ去った。ミランダにとっては予定は狂ったが、当初の目的は達した。だがそれもここまで。これから工場を爆破してそちらに合流する。ハイゼンベルクと戦闘になんだろう。やつお手製の自走砲を見つけた。磁力に影響されないポリマー製素材らしい。こいつを改造して逆にやつにぶつけてやる。連絡は以上、また後で会おう。ポリマー製なんだ。アイテムある、なんかあんな。置いたんじゃないか。ちゃんと回収しよう。ショットガン、ハンドガンの弾、結構増えてはなくなり、増えてはなくなりだからな。あ、なくなった。じゃあセーブしていくか。ん、どこだったっけ。ここか、タイプライター。行きましょう。ホールド。なんで押さえてなきゃいけないの。こいつはポリマーか。あいつには持ってこいだな。肉体がむき出しだな。ちょっと待って、手砲を構える。手砲発射 R2、 ただの R2。 これガード、これってガードすんの。機銃、あ、無限に撃てんな。ただの機銃。え、待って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 、わかんねえんだけど。
とりあえず手法どうすればいいんだ。てかデュークどこ行った。まあ、無限に撃てるっちゃ無限に撃てたんで。一応周りを見よう。まあ、待ったってこと。おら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 。え、攻撃って手法ってこと。リロード中。あ、そりゃそうなるよね。ったくゴキブリ並みの進歩さだな。どこだ、いた。そんなガラッタでやりやすか。当たり前だ。ただミランダとやり合う前の肩慣らしといいか。肩をつけるぞ。待って裁判だよ。お前の裁判を俺の訓練に加えてやるよ。長く遊んでやるぞ。赤いところを狙おう。一応俺の体力ってどうなってんの。あ、いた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 。ちょっとガード。まだ来たもんだよ。出意外に出砲弾が速い。ガード。おいおい、もう死んでんのか。死んでないよ。まだまだ足りねえ。撃てる。あ、撃てる。感覚が俺だけで悪いな。これちゃんとガードしてんの本当に。おいよ。いた。これでまだ壊れないのか。よし。お腹いた。もう撃ってこい。さあ、攻撃の肉体に刻まれて。これだけはそんなに感謝しねえとな。さっきパンチのガードだな。俺以上ない親子を取ってわけだ。逃げ切れ。逃げ切った。もっと。よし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 。まだまだ足りねえ。俺の気持ちは分かった。夏に試合させていきたいな。俺の連中はこいつこいつを救えないクズだらけだ。よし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 。あんとこお前の娘の力も取り込んで。ガード。俺は最高のパワーも手に入れる。間違えた。俺も暇じゃねえんだな、リリさん。この次は終わりだ。あとどこだ。後ろっかに回り込んだ。とりあえずこれで、あ、ここはどこか行っちゃうんだけど、逃がしません。おお、最終形態か。あ、先から刺した刺した。調子に乗るんじゃねえぞ。いい加減しつこいんだよ。そう、ではこっちのセーフだ。え、ちょっと待って待って、今どうなった俺の腕。おう、俺のバカリの軍団が。どうしてやる、あのゴリラ野郎。これがまずはお前だ。待って待って待って、どうすりゃいいの。ここになんかあるよ。ライパーライパー。さあ、派手に死んでみせてくれ。どう狙えばいいの。どうだ。当たった。これで最後にしてやる。さあ、どうする気だ。絶望だだろ。もう諦めろ。生身の体でこの俺に勝てるわけがねえ。ダビデとゴリラのつもりか。いや違うな。お前はただのイーサンだよ。いや、そうなんだけどさ。楽しいだろ。ちょっと傷口に使おう。楽しいだろ。いった。これで生きてんのがイカれてる。壊れた。
どこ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 、また行け。やっぱどうすんだこれ。うわ、俺の話に乗るべきだったな。おおおおお、あの人で娘を待ってろ。ローズの力は俺がいただく。ミランダごと潰したな。こんな気がする。なんか機械が。やめろ、嘘だ。こんな奴にやられるはずは。まだ俺はミランダを倒した。よくわかんねえけど、スナイパーライフル、トロフィー、鉄巨人撃沈。なんで壊れてねえんだよ。爆音が聞こえたぞ。何が起きた。ハイゼンベルクを倒した。ミランダを見つけてローズを取り戻す。一人じゃ無理だ、危険すぎる。そこで待て、いいな、兄さん。ローズ、兄さん、応答しろ。ミア、大事だろ、私たちの娘は。俺の全てだ。私にとってもだ。ハイゼンベルクを消し、それからどうする。何か手があるのか。わからない。だがローズは助ける。愚かだな、お前は。妻に入れ替わっても気づかずに。哀れな、イーサン。お前誰だ、ローズは。やめておけ。得意金の力を持つエブリンを覚えてるか。ローズはその力を引き継いだ。いいや、あの子はエブリンさえも凌駕するだろう。あらゆるものの精神を操作できる。その肉体が欲しい。黙れ、怒り女め。心配いらぬ、ローズは復活する。この金婚は全て記録しているのだ。ただしその時は私の娘として生まれ変わる。ローズはお前の子じゃない。どこに行った、姿を見せろ。なぜローズが誕生したのか、両親に因子があるのか。お前もまた興味深い存在だ。だがお前の力は把握できた。モルモットとして生かしておく必要もない。ミランダ、臆病者め、隠れてないで出てこい。恐れがいいさ、死は一瞬だ。金婚はお前も記録する。お前の血は後でゆっくり研究するとしよう。夜明けが訪れれば我が儀式は完成し、私は真の母親となるのだ。血が永遠につながる限りな。何を取られた。これまで長かったが、ついに我が願いが叶う。ローズをよりしろに、ようやく我が子と再会を果たす時が来た。隊長、イーサン・ウィンターズの死亡を確認。遺体の回収は断念したが、記録だけは残した。画面を共有しろ。状況を振り返ろう。俺たちはミスをした。昨夜ミアに化けたミランダを始末したが、奴は生きていた。死体にまで擬態できるとはな。
俺はローズとイーサンを移送した。ミランダが感染させた可能性があったからな。だが二人を乗せた護送車が襲われ、駆けつけた時にはイーサンもローズも消えていた。イーサンとの最後の電話で俺はミランダの声を聞いた。奴が殺したんだ。報いは必ず受けさせる。クソ、いつまで続くんだ。何のことだ、任務か。全てだ。この事件を追ってもう3年だ。時間をかけすぎた。スクワットならいつでも行けるぞ。ESAのお出ましか。さすが早いな。任務変更は？いや、変更はなしだ。ミランダを始末し、ローズを救う。ただそれだけだ。もう失敗はできない。じゃあ人暴れするか、昔みたいにな。任務開始。了解。了解。K9、BSAA の動向が知りたい。探ってくれ。了解、任せな。隊長と暴れるのは久々だな。最後はいつだ、中東か。情報任務ばかりで腕がなまった。だがおかげでミランダの狙いを知れた。ミヤに化けてるってのは半信半疑だったが、頭に5発食らったのにまだ生きてるとは、君が悪い。とりあえずクリスになったな。というところ、ちょっと待って、これマックさ、クルクルしてるとさ、どっちへ進めばいいのか分かんなくなる。地図見れねえし。まあいいや、とりあえず、今回はここで終了して、次回はこのクリスになったところからですね、やっていきたいと思います。最後までご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、ツイッターのフォローしていただければ幸いです。